ちは。さあ日本ハム、はい、まあ、先日巨人と、ね、ユーティリティ選手同士の、まあ、トレードがあった、はい、ありましたけれども、はい、そんな中新庄監督ユーティリティプレイヤー査定の導入プランをこう明かすということで、一つのポジションだけ守る選手より査定を上げてくださいというふうに球団に進言したそうです。まあ、これは、はい、まあ、岡田監督がフォアボールの単価を上げろと、うん、まあ、それとよく似てるよね、うん、だから積極的に選手はトライしやすくなるというかさ、うんうん、やっぱポジションが変わると景色も変わるから、はい、で野球って距離感でやってると思ってて、うん、で外野手が内野手に来たらものすごく近く感じるし、あ、内野手が外野手に外野に行けば、うん、こんなとこ本当飛んでくんのかって思うぐらい遠いからねよくこんなホームランなんか打つなって思うぐらい全然、いやだから距離感が全然違うから、まあ、野球のその見え方とかリズムだとか、まあそういうことも変わってくるよね。だからそういう意味では査定に反映されるっていうのは一つのその選手のモチベーションになるだろうね。そうですよね、うん、で新庄監督就任以来選手に複数ポジションの習得をやっぱり求めてきたということで、はいはい、特に例に挙げたのが先日9日楽天戦の細川選手、はい、で細川選手そもそも二遊間が本職、はい、で試合途中からレフトに入りさらにファーストに回ったと。細川君はファーストでいいプレーあったでしょ、キャンプ中から用意してもらっていたファーストミットでねというふうなことも話したということで、うん、まあね、あの新庄監督本当にいろんな選手にいろんなポジションをずっとこう試して やらせていますけれども、まあ、チャンスを与えてるっていうことだよね、うん、だからまあその試合に試合でも多く出るにはやっぱ複数ポジションを守れないとなかなか出れませんよと、うん、いや僕はセカンドしかできないですと、うん、他のポジションは無理ですって、うん、言ったらもう例えばその前にレギュラーがいるとしたらさ、はい、故障とか、まあ、途中なんか大量点で負けてるとか大量点で勝ってるとか、うん、まあ、そういうことで、まあ、休まそうということで代わりに行くっていうことしかできないもんね。そうです。だから、まあ、複数ポジションをやらした方が便利は便利、うんうん、だけどやっぱり一つのポジションをやっぱしっかり技術として持ってる選手の方がやっぱこう長い目で見た場合は強いよね、うん、そうですね。でもそれはチーム状況がそういうことを許さないでやっぱ複数ポジションをやってくれなきゃ困るっていう風になってくると、うん、やっぱ選手は選手でそれは理解をしてできるようにしておくと、うん、やっぱ野球の見え方考え方もポジションによって全然変わるし、はい、で打順だってそのポジションポジションでは1番とか2番、うん、3番ではやっぱり考えてる野球思考が変わってくるからさ、これはやっぱり野球やる上ではすごくいい勉強にはなるよ、うん、そのポジションでも最終的にはやっぱ新庄監督は固定で戦いたいと思ってるはずなんだよ、まあ、それはそうですよね。でもいろんなこといろんなポジションの気持ちが分かってる方がチームワークとして生きてくるっていう風な俺は考え方だと思うんだよね、うん、だから悪いことではないし、それに査定がついてくると、はい、やっぱ選手はいいよね。そうですね。あのやる気になるよね、うん、モチベーションが上がるよね、うん、だから、まあ、いいことだと思うよ。そのユーティリティがもたらすそのメリットというかチームにとってのメリットっていうのはバッティングがいい選手でもポジションが被る選手がこっちもできてくれたら使えるよねっていうことがやっぱ一番なんですか。うまけりゃなそうなんですよね。いやだからやっぱり ね、リスクは伴うよ。まあ、新庄監督だったらいや使ったのは俺だからって、うん、俺が悪いんだよって言ってくれるとは思うけども、うん、でもやっぱ選手も少なからずとはそう言われても責任は感じるからね。そうですよね、うん、だから不慣れなポジションというのは守ってて不安なもんだよ、うんうん、で不安なものがやっぱ疲労として打席にも出るよ。そうか、うん、でも悪いことではない。そういうのをこう乗り越えてって、うん、まあ、いろんな考え方もあるし、うん、いいとは思うけどもね。打てる人っていうのはすごく決まってるし、はい、で急には打てないし、うん、そうなってくるとやっぱこうバッティング優先で組んだ時に、うん、そのユーティリティさっていうのは得するかもね、はい、で7回ぐらいまで出て勝ってたら守備固めに誰か行くとか、はい、まあそういうことを考えてるんだと思う。だから完璧は望んでないと思うし新庄監督も、うん、ただやっぱ打席に立って打ってくれみたいな、うんうん、最初は打つために使ってる、で守りはしっかり守れるやつを後で差し込んでいくからっていうような、うん、そんなイメージだと思うけどな。あとはそのポジションに故障者が出た時とか、はい、そういう時にやっぱあポッと
入れるっていうのもメリットなの、まあ、それはメリットだな、うん、誰行くって、うん、にわかでこれで行くっていうよりも、はい、この前は使ってていいプレーしたよなって、うん、じゃあもうすんなり行こうかみたいな、うん、まあ、そういうふうにはなってくるだろうね。だからまあいろんな手を持ちたいというかさ、はい、あそこはさ例えばキャッチャーなんかめちゃくちゃいるんだよ、いいキャッチャーが、はい、でもさみんながこの先発ピッチャーに相性がいいのがキャッチャー3人揃っちゃったと。いや例えばの話よ、はい、マルチネスだとか、はい、伏見、うん、まあ清水とか、はい、タミヤとかいろいろいるけども、はい、この先発ピッチャーに全部揃っちゃったなって言ったらやっぱどっかで使いたいよね、うん、じゃあマルティネスだったらファーストできるし、うん、はい、タミヤだったらもう外野お前行ってこみたいな、そうですいうこともできるし、あ、だからまあそういう意味では全員で戦おうとはしてるよね。そうですね、うん、全員で戦うっていうのは全員が緊張感を持つっていうことなんだよ、うん、だから悪いことではないよね。そうですね、だからデメリットとしたら不慣れな部分で、うん、守備が不安なだけで何も起こらなければいいなっていうだけでね、はい、でもレギュラーが守っててもエラーするわけだし、うん、まあ、そこら辺はもう目つぶって、うん、もうとにかく6回まで勝負だと、うん、3打席は勝負だと、うん、行ってこいみたいなで打線がつながってくれればさ、まあいいですよ、ね、うん、で点を取って勝ってればバッと差し替えるっていう、うん、ね、それだけのメンバーももう揃ってきてるしね、はい、だからまあそういうのが査定でプラス査定、よりプラス査定になってくるといいよな、うん、確かにそうですね。俺らの時もやってくれなかったかな。いや、やってましたもんね、外野もいろいろやったよ、お前バッテリー以外どう全部やったよ。それはあのなんで外野にやったの。だから人がいなくなったら器用だからできちゃう。だからやらされてるんだよね。それ外野行ったのは外野の選手がどうしちゃったんですか。いや外野っていうか、うん、監督小葉さんの時だったかな、うん、その内野で使いたい選手が出てきたんで誰か忘れたけど、はあ、お前外野行けみたいななんだよと思うだ外野で2打席連発打ったんだよ、はあ、ほら外野の方がいいじゃないかいやいやそういうわけではないそうですよね。まあまあでもいい経験にはなるよね。ですよね。あ、やっぱこう外野の気持ちも分かったし、うん、なんで外野ってぼーっとしてんのかなと思ったらやっぱね距離感なんだよ。そうか、反応までにの距離感違いますよね。昔は応援団と話してたからね。そんななんですか。うん、なんかそういう時もあった。へー、うん、外野に一本も飛んでこないことも1イニングでありますもんね。いやそりゃあるよ、うん、そりゃもうしょっちゅうあるよね、しょっちゅうあるし、でも我々の時はピッチャーがあんまり強くなかったから、うん、外野はまあ走り回ってたから結局大変だったんですね昔はね、うん、大変だった大変だった。でもこれ査定アップって、まあ、単純に掛け2じゃこれはまたちょっとおかしな話になってきますよね。まあそれはそうだな、1.5 とか、うん、まあでもどういう査定になるかわからないけども、うん、まあ岡田監督がねフォアボールで、うん、でもフォアボール取るようになって打線がつながって勝ったようなもんだからさ、はい、そのフォアボールの重要性、うん、すごくチームにとってプラスになったと思うんだよね、うん、全体的に。で UDT でこれを使って勝ったっていうことになってくると、うん、やっぱその査定っていうのはすごく高いものになるし、うん、だけど何の効果もなくミスばっかり出てんじゃないかって言ったら、うん、いやこれ査定高くするのはわかるけど、でもプラス点は当初思ってたよりも低くしますよみたいな、確かにそういうことになってくるよね。そうですね。だからまあみんなで頑張らなきゃな。日本ハムは決まってるとこって言えばさ、うん、ライト万波、はい、ファーストのレイエス、はい、でレフトのスティーブンソン、そうですね、レフト入っても多いですね。でまあセンターの松郷ぐらいかなっていう感じ、はい、うん、例えばサードその野村選手、だから野村はだからまあレイエスがお役御免になるじゃん、はい、勝ってますよと、うん、守備型に行きますよと、うん、そしたら野村をファーストにしてサードに誰か入れると、うん、でもレイエスがうまいかもわかんないからね、うん、いや分かんない、守備型でいらないって守備型でかもしれないですよね。いりません、いりません、私はいりませんみたいな。そうですよね、私が逆にですね、なんならサード行きますみたいなそういうことになるかもそうですよね。まあだからそういうことで勝ちゲームでね、はい、まあ、複数ポジションを守った人は、うん、査定は1から 1.5 にするとか、はい、まあ、そういうことかなっていうような感じはするけどね。そうですね、うん、いやでもあのね、去年はそのフォアボールを取ったら査定アップっていうところで、はい、岡田監督がそれが見事に当たって優勝、まあそうだね、もちろんその要因も一つだったと思うんですけど、いや査定があれだからフォアボールを取りに行ったっていうことじゃなくてうん、うん、やっぱボールの見極めが良くなったということだよね。そうです、もう最初から狙ってねフォアボールを取るっていう人はなかなかいないかったと思うけどもそうです、実質取れたとしたらさ、うん、やっぱ今まで1だったのが2になって
ってたら嬉しいよね、はい、いや嬉しいですよ、まあ、給料に反映してくるしね、だからそういう意味ではもうそういうことも意識してね、どのポジションでも、軍事なんかものすごいチャンスがあるんだよ、ね、いやそうですよ、サードやるキャッチャーやる自らレフトやるみたいな言ってますから、どこでもやるみたいな、セカンドがちょっと100倍サードより難しかったみたいなことを言われながらね、いやだから今小学生中学生高校生とかも俺なんかユーティリティで複数ポジション守ってた方が将来的にいいのかなみたいな、いやだからね、決めつけないで指導者も遊ばしたらいいよ、今日の試合は長いや変えるよみたいな言っといてもポジションをもうね、取れなかったもしょうがないからって、それはもう練習でね、はい、やっときゃいいからみたいな、だから勝ちにこだわるとやっぱ小学生でもポジション動かしたくないけど、はい、だけど楽しさだとか野球のそのポジションの気持ちだとか、そういうのを教えるんだったらもう小学生の野球の時からね、まあ、いろんなポジションをやらしてみて感受性を育てるというかさ、感性を育てるというか、そういうことをやっても面白いよね。そうですね、でもこれからいろいろそういったなんか面白い査定というか今までなかった査定も出てきそうですね、これから。まあ、そうだな、やっぱ査定によって盗塁1個がもう本当クソほどの査定の時に何がスーパーカートリオじゃとか思ってしんどいだけやんけみたいな、もう査定みんなに言いたいよと、もう走る気力はなくなるよなみたいな、まあ、そんなこともあったけど、はい、まあ、今はねだいぶ改善されていろんな査定がね、プラスとしてあるだろうから、はい、プロだからお金取りに行かないとね。そうですよね、はい、まあ、頑張ってほしいと思います。はい、はい。